はい、皆さんこんにちは、マイチクです。いつもコメント高評価ありがとうございます。今日のドリスピはこちらということで、久しぶりにねこの MY17 を、こういう風にね、ガレージで飾ってこういう風に回していますが、なぜかというと皆さんこちらも、ご覧になられたでしょうか。もうねお知らせで見られたと思いますが、こちらですね、 MY17 星7プラプラ開放ということで、来ましたね。 R35 のね車両、どんな車両がね星7プラプラ、来るのかなと思っていましたが、 MY17 と予想しておられる方もいましたが、本当にね今回来ました。こちらですね、4月30日14時より、もうほんとつい先ほどですけれども、この日産 GTR R35 MY17 が星7プラプラ開放されましたということですね。まあ当然ですが、この星7プラプラはドイツの星7車両を3台構成することで作成可能となりますということです。こちらの日産 GTR R35 MY17 ですね、初代モデルから革命的に刷新された17年モデルということで、星7プラプラの戦闘力は661ということですので、まあ少しこちら見てみましょうか。こういう風に戦闘力で言えばですね、この MCR は698ですし、まあ、SVJ の方も695、そして皆さんね峠の魔王チャンスオーダーでゲットできる可能性のあるこの下級圧の FD ですよね、こちらも672ということで、まあ戦闘力で言えばねこちらの星7プラプラで661というのはそこまで高いというわけではないかもしれませんが、やはり R35 っていう車両が好きな方はたくさんおられますし、まあ、この R35 MY17 っていう車両は以前はね本当強車でもありましたし、現在ね開かれている運営さんがね時々配布してくださる、まあ現在も配布してくださっているこの11年無料カーオーダーの方でも 0.010% という、まあ、低い確率ではありますがゲットする可能性があるという車両になってきました。そして今回の星7プラプラ解禁とね並行してというか、まあ解禁されたということもあってですね、こちらですねゴールドスピリッツオーダーというものがね開催されています。そしてステップ4まで回すことによって、この MY17 または、XD のプレミアムエディションの R35、もしくはこのシルビアケーズナイトメアですね、ハイスペックのいずれが確定というふうにね書かれています。そしてこのガチャを引くことによって150枚集まるこの車両確定チケットですね、そのチケットで、まあ、この MY17 が1台確定でゲットできるという形になっています。はい、ということで、まあ、今回この MY17 プラプラが解禁されたことで、ぜひね MY17 プラプラにしてみたいという方もたくさんおられるかと思いますが、私マイチクですね、まあ、この車両星71台ありますが、ちょっとこちらをご覧いただきましょう。こちらのカーボックスの方にですね、今後星7が期待できる車両であったり、すでに星7になっている車両など含めた、まあ、星7車両をね、こちらの方に、置いてあります。これ少し見ていきましょう。はい、ということでここに 1,2,3台、はい、MY17 星7が実はあります。これもですねメダル不足になった時に何回も、メダルに変えようと思ったことはあったんですが、まあ今日ほどね我慢してて良かったと思ったことはありません。もうすでにここの3台で星7プラプラにできるということですので、どうしましょうか。こちらが今 ILB35 なんですよね。そして星7プラプラになるともちろん、そうですね燃費消費量っていうのは上がってくると思うんですよ。なのでまあこの車両 ILB35 の状態を星7プラプラにするのか、それとも先ほどのね3台を素の状態で、ILB0 の状態で星7にするのか、どちらにしようかと思っていたんですが、 ILB 育ててない状態で、ステータスがどんな風になっているのかっていうのがね一目瞭然という方がやはり皆さん見てて分かりやすいと思いますので、先ほどのね3台の方を、今回ね星7プラプラにしていきたいと思います。それではこちらの方に持ってきます。はい、ということで早速持ってきました。こちらにあると思います。ここですね、それではこういう風に4台揃うとまた
威圧感がありますが、この子をお気に入りに登録してこうしてですね、で車合成していきましょう。これですね、アイレベが上がってない状態で、星7プラプラを作っていきます。まず星7プラス、そしてこれですね、これで星7プラプラ、初めての星7プラプラ車になりますね。僕もグレードアップします。はい、ということで初めての星7プラプラ車は、私マイチク MY17R35GTR となりました。先ほども見ていったように戦闘力は661、高速性能は3260、加速性能は1586、ハンドリングは3595、ニトロ性能は4790、燃費消費量は750となっています。この下にね、星7での状態のステータスを少し重ねておこうと思います。星7から星7プラプラになった時のステータスの差はこのような、形になっています。661ということですので、どうでしょう、まあ仲間、そしてセッティングではね、まあ、もちろん戦闘力も1000の方は超えてくる車両ですので、初心者の方がそうですね、星7プラプラまでこの MY17 をゲットできるかどうかっていうのは、まあ、確率的な問題ではあると思いますが、それでもね、まあ今どんどんね、ブリスピっていうのは強車が出てきていますので、その車両を課金をしてゲットするっていうところよりはまだね、実際的な可能性はあるのかなと思いますが、まあこの R35MY17 っていう車両は決して悪い車両ではありませんよね。今となっては確かに、最強車両とは程遠い存在になってしまいましたが、まあ R35 が好きな方、そしてね、戦闘力もまだまだ低いですっていう方も、この星7プラプラにしていけば、アイレベ上がってない状態でもこれだけのステータスの車両を、ゲットできるということになりました。今後もね、星7プラプラの車両はさらにね増えてくるかと思います。現在では、僕はね星7プラスにしかできていませんが、このゴールドエディションですね、ゴールドスワンと言われているランサーエボリューション9のブラックスワンゴールドエディション、そしてもう1台のあのスズメバチの方ですね、今回の MY17 と合わせて3台が、星7プラスプラス解禁されたということになっています。はい、皆さん今回ねこういう風な動画を撮っていくことができましたが、皆さんもねこの MY17、集めておられた方もおられると思いますので、ぜひね今回この機会に星7プラスプラスまで開放されてみてはいかがでしょうか。まあ先ほども言ったように、今回はたまたまねメダルにするのを我慢することができていたこの車両が来たのでね、星7プラプラにすることはできたんですが、今後もね皆さんこういうことがあると思いますので、できるだけねご自身の好きな車両に関しては星7プラプラまでなる可能性があるということを念頭に置いてですね、メダルにするかどうかというものもね考えていくのはいいかと思います。はい、ということで簡単な動画ではありましたが、ついに MY17 星7プラプラ解禁されたということです。ぜひ皆さんも星7プラプラ解放してみてください。はい、ということで皆さん今日も最後まで見てくださってどうもありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあまたね。